焚き火をめでて飲んで食うの巻。皆さん、こんにちは。前回の続きでキッシュ食ってんだろ。酒が進みます。という。圧力ランタンの準備をしてます。疲れてるよ。焚き火の時間です。だろ。うまいって、飲みすぎ。また、少し雨が降ってきましたな。肉肉タイムだな。いい音。いい焼き色だね。じゃーん。粉末ステーキ醤油。友人 S からのおすすめなんです。どれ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 。ブラボー。
落としてんじゃねえ。これですこれ。ってバカ。はいはい。うまいんでしょ。高い焼肉のタレって言いたいのね。手まで焼いちゃったか。うまいと申しております。割れた焚き火台のお焚き上げね。焚き火台さん、ありがとう。もう寝るのね。雨降ってきた。おやすみなさい。コケコッコー。朝ですよ。ゆで卵作るのね。ベーコンも焼きますか。美味しそうな音がしますね。ゆで卵と玉ねぎをマヨで和えます。ほれ、しっかり混ぜろ。ホットサンドソロで焼くのね。デルタくん使いたいってことか。うまそうに焼けてるね。
いから早く食え。うまいのは分かったから。はい。ごちそうさまでした。お片付けタイム。温泉、掘り当てたか。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。